1万円以下で買えて、他の白デバイスと並べてもしっかりと溶け込んでくれる白ゲーミングキーボード M87 Pro V2 をゲットしたので紹介していきたいと思います。質問などはコメントへお願いします。以前紹介したキーボードもそうなんですけれども、最近等高線模様のキーボードにハマっています。まず本体はこんな感じで、アルミフレームではないんですけれども、しっかりとした作りになっていて、チープさは感じられないようになっています。中身もガスケット構造になっていて、しっかりと打鍵音を吸収してくれるので、カチカチとしたプラスチック感のある打鍵音は感じられません。同梱物のケーブルやキーキャップブラーなんかも白で統一されているのはかなりポイントが高いです。裏面には高さ調節用の足がついていて、2段階の高さ調節が可能になっています。接続は Bluetooth、レシーバー、有線の3種類です。スイッチには独自のホワイトジェードスイッチというものを採用しているみたいです。すべてのキースイッチがルブ済みなので、リニアスイッチならではのコトコト感を味わうことができます。バックライトもしっかりと搭載されていて、数十種類の光り方から好きなライティングを選ぶことができます。他のメカニカルキーボードと比べても軸ブレとかも全くなく、しっかりとした作りになっているのがこのキーボードの特徴かなと思います。また 80% レイアウトなので十字キーが押しやすいのも特徴。ゲーム用としてだけではなくて、普段の入力用デバイスとしても活躍してくれそうです。気になる打鍵感はこんな感じ。また専用のドライバーも用意されていて、少し操作しにくいんですけれども、ライティングやキーの配置を変更することもできます。アタックシャーク M87 Pro V2、他の白デバイスと合わせても馴染んでくれるので、白環境に合うゲーミングキーボードを探している方は、ぜひ候補の一つに入れてみてください。このキーボードについてもっと知りたい方は、プロフの白デバイスからお願いします。